めて歓迎申し上げます。最初はつかみを交換アドリブって話しましたここ大事なんでしょ、外交について。安倍元総理からやはり安倍さんのお名前を。トランプさんはこれは本気でもらいたいものなんです。その発言ですとか、あるいは動きを見ていてですね。その
鍾乳洞の前半の見どころ、鍾乳の鐘。お楽しみください。